ボールを使って肩をリリースしていきます。肩の真ん中、少し前、少し後ろと3箇所リリースしていきたいと思います。今言った場所にボール当てていただいたら、このまま壁にギュッとボールを押し当ててください。この状態で体を上下に動かします。膝の曲げ伸ばしで下、上、下、上と動いていきます。壁側に寄りかかるような感じで体重をかけていくと、しっかりと肩にボールが入り込んできてリリースをすることができます。だいたい10回ぐらい上下に動いてみてください。次に今度斜め前ですね、の時は体の向き、今壁と垂直になっているのを斜めにしていきます。斜めにして肩の少し前を刺激していきます。やり方は一緒で、膝を曲げ伸ばし上下、だいたい10回ぐらい。はい、では今度は後ろ側ですね。後ろ側やるときはまた今度反対の斜めの角度にしていきます。ボールを置いて上下にだいたい10回ぐらいで、痛気持ちいい場所を探したいので、場所は微調節しながらご自身で気持ちいい場所を探してやってみてください。はい、 OK です。反対側もやってみましょう。最初は真ん中からです。肩に当てて壁にドン、体重を壁側にギューッと押すようにしながら、膝の曲げ伸ばし上下に動きます。痛気持ちいい場所を探すように行います。はい、今度は斜め前いきましょう。挟んで上下に、角度は微調節して痛い場所探してください。OK です。今度後ろ行きましょう。後ろにして逆の斜め向きです。で、集中すると呼吸が止まりやすいので、呼吸は止まらないようにしっかり、普段の呼吸でいいのでしっかりと呼吸をしながら行ってください。場所は微調節しながら、はい、 OK です。次にボールを使って背中行きたいと思います。背骨の両脇に筋肉がピーッと走っているので、ここを狙っていきたいと思います。背骨のまずは左側にボールを当てていただいて、これも後ろに寄りかかるような感じで膝の上下運動です。肩甲骨の周りとかもすごく気持ちいいので、ぜひやってみてください。肩の方もね、取れますよ。気持ちいいです。だいたい10回くらい行ったら場所を変えていきましょう。少しボールを下の方に移動させていきます。ここで寄りかかりながら上下に、上下に、
今度反対側行きましょう。今左やったので右側です。まずは少し上の方ボールを当てて寄りかかって上下に動きます。では少し下の方にも行きますね。リリースをするときはグッと力んでしまうと入ってこなくなってしまうので、はあ、普段通りの呼吸だったり深呼吸して筋肉緩めながらやっていくことが大切です。はあ、気持ちいい気持ちいい。